はい、こんばんは、ビバーカーです。今回はですね、この雑誌知見識地区違う建築知識、これをですねご紹介したいと思います。ちょっとツイッターでも話題になってたので、なってたかな、わかんないな、僕の中で話題になってたので買ってみました。この建築知識の9月号、これが小さな動物たちと暮らす家という特集が組まれてたんですね。ちょっと中身の方を見ていきましょう。といってもあんまり詳しく見ていくわけにもいかないので、ざっくりさらっていきたいと思います。特集小さな動物たちと暮らす家ということで、目次ぐらいは多分大丈夫なのかな。ですね、まあ、犬猫以外の動物ですね、この雑誌では今エキゾチックアニマルっていう括りで書かれてるんですけど、第1章が見えないね、ちょっと待って、第1章が鳥類、鳥ですね、フクロウ、猛禽類、アヒル、第2章が小型哺乳類、ウサギ、フェレット、チンチラ、ハムスター、フクロモモンガ、ハリネズミは人気ですもんね。第3章、これ気になる人多いと思う、リクガメ、ミズガメ、トカゲ、レオパですね、ヘビ、人気ですね、カメレオン、いいですね、カエル、ヤドクガエルとかいろいろありますね。第4章、ちょっと扱いがちっちゃいんですけど、海水魚、淡水魚ということで、一応アクアリウムのくくりですね。これらについての小さな動物たちと暮らす家ということで、これ建築の雑誌なので、これらの動物を飼う時のその建築についてのお話書かれてるんですよ。ちょっとテーマの取り上げ方としては一般的なその動物の雑誌とかとは異なります。面白い方向から見てると思います。あまり見せられない、あ、これは飼い主に守ってほしいこととかがまとめられてたり、ざっくりとした情報ですね、グループ別の特徴、飼育の注意点、これ結構ね特集なのでページが結構多いです。これがまず鳥、あ、ちょっとこうやってぼやかせばいいのか、ピンとずらせばいいんだ。鳥がですね、これ飼育の住まいの基本、これは道具ですね、あ、いい感じの部分です。でこれが鳥に適した住まいの作り方ということで載ってます。あと危険な食べ物や物質、これ有名ですよね、テフロン加工のフライパン、これは鳥にとってはもう致命的っていう結構有名な話ですね。でこれはすごい、壁面収納を活用したリノベで鳥にとって快適な環境実現ということで、いろんななんていうの、これ本当建築の内容なので、もう僕は詳しくはわからない、寸法とかいろいろ細かく載ってます。鳥ホテルのような低暖房完備のバールルーム、すごい、まだ鳥が続くね。で次袋、こんな感じでどうですか、ボリュームがすごいですね。袋の住まいの基本、真冬でもポカポカになってらっしゃる袋ルーム、ちょっとね興味ある人はもうすぐ買いたくなるアヒル、ちょっとコラム的なのが入って、なんだろう、生活空間を分けて鳥、リクガメ、犬、猫と共生する、すごいよ、ほんとすごいよ、これすごくない、こんな家あんのかなっていうぐらい、あんま見せられない。ウサギ、山頂イデオの遊び場と抜け毛対策を、でウサギの種類とかが載ってたり、飼ってる人は多分、あ、こういうこと載ってるんだって察しがつくかと思うんですけど、それでもね、また参考になる情報がいっぱいかと思います。フェレットすごいね、チンチラ、全然まだ第2章ですからね、これハムスター、フクロモモンガ、ハリネズミ、でまたコラム、これ福岡市動物園の動物が幸せなわけ、ちょっと読み物として面白かったです。次爬虫類、リクガメ、あ、すごくね、サイズがいろいろ、これケージとかの作り方とか、部屋の中でどんな場所に置いたらいいかとか、スロープの作り方、違うか、スロープつけた方がいいよみたいなやつとか、すごい、床下の説明とか、巨大なゾウガメを屋外で飼育する、ミズガメ、トカゲ、うん、違う、トカゲのサイズ比較、ヘビ、ヘビいいですね、カメレオン、カエル、ビバリウムの紹介もあります。これ爬虫類用の部屋を設け、生活と程よい距離感ということで、またこの間取りとか、爬虫類飼育に適した間取りとか載ってますね。カワウソのことも載ってる。あとこれ、トピック、知らないとまずい、特定動物と動物に関する法律、これもね知っといた方がいいですね。はい、やっとアクア、海水魚、
その海水魚じゃないや、水槽のあるマドリとか水槽のろ過の方式と機材とレイアウトのグッズとか載ってますね。これ面白かった。バリコリンにろ過装置を設置して水槽を走り方に収めてるように見せる、うん、面白かったです。じゃあ淡水魚、うん、考えてた WTL、 WTL を取り上げるの2ですね。ここら辺も道具ですね。あと病気のことちらっと載ってますけど、ここら辺はやっぱり当然専門書には全然及ばないっていうか、まあ、テーマがね、アプローチの方法が違うので当然なんですが、ここすごいこれ参考にしてなんか DIY される方もいるのかもしれないですね。これは面白いよ。室内から見える池でメダカを身近な存在に。この DIY どころの話じゃないですね。リフォーム、新築からこういう設計にしたらいいんじゃないか的な、こんな感じですごいね。さすが特集というだけあって、何ページあるんでしょうね。これ20ページから96ページまでこんなに特集組まれてます。うん、どうでしょう。これね、すごい、ちょっと中は見せられなかったので全部ピントずらしてご紹介したんですけど、建築知識の9月号ですね。小さな動物たちと暮らす家ということで、面白い内容でした。興味ある方はちょっとチェックしてみてはいかがでしょうか。それでは今回の動画は以上になります。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。動画へのコメントや高評価、またチャンネル登録いただけると嬉しいです。Twitter や Instagram もやっておりますので、よろしければご覧ください。それではまた。